おはようございます。今日2月の2日かな。今日の朝ごはんは昨日の残りのラップがあるので半分ね食べようと思います。今お昼なんですけど、今日はちょっとねこれからあの後で単発のお仕事があるのでそれに行くんですけど、ちょっとまだ用意してないんだけど、先にお昼ご飯食べようと思います。何にしようかな。いっぱいパスタがあるんだけど、スパゲッティかな。ミートソースもあるし、でもなんかミートソースじゃないの食べたいな。今日はやっぱりスパゲッティにしようと思います。で、コストコのねミートボール残ってるので、ミートボールとトマトソースで食べようと思うんだけど、これ前コストコで買ってきたねトマトソースなんだけど、ちょっとどこのやつかわかんない、ディナポリってやつかな、わかんないけど美味しかったんだけど、かなりトマトの味がしたので、あのそれも結構好きなんだけど、今日はちょっと給食風なあのちょっと甘めの感じにしたいので、ケチャップとコンソメと、あとこれたこ焼きソースを持ってるので、これ結構甘いソースなのね。んでこれをちょっと入れて、まあ日本のミートソース風な感じのソースを作ろうと思います。ちょっと今日はですね、時間がまだ少しあるので化粧していこうと思うんですけど、ちょっとファンデーション終わっちゃったんだけど、この間コメントでエブリデイメイクアップ見たいですって方がいらっしゃったので、全然変わってないんだけど、使うものもほぼ一緒なんだけど、まあちょっとあの時間あるのでやってきます。今もうファンデーション終わっちゃったんだけど、ファンデーションはねこれ前日本で買ったサナ毛穴パテ職人 BB クリームってやつ使ってます。ちょっと白いんだけど、そろそろもう夏なので、夏っていうかまあ夏になるので結構日焼けもする季節になったので変えないといけないかもしれない。それかまあブロンザーとか使うしかないかもしれないけど、とりあえず今使ってます。あの今日はそんなにすぐ帰ってくる予定なので、まあそんななんかちゃちゃっと簡単に化粧したこともあるんですけど、眉毛はいつものキャンメイクのパウダーアイブロウ16番ずっと使っててもうないんだけど、こっちの色を最近使おうかな。明るい方をよく使ってますね。こんな感じで、はい。そしたらチークしようかな。チークは今日これもキャンメイクのパウダーチークTW28 番、これも多分結構前のやつっぽいな、ちょっとわかんないけど、ね、本当昨日も言ったけど化粧品を整理しないといけないので、これはちょっとオレンジっぽい感じの、かなりなんか明るいからコーラル、ちょっとオレンジっぽい赤っぽい感じの色なので、うん、ふんわりのせにくいっていうか、こんな感じで、はい。そしたらアイシャドウはこれこの間もらったんだけど、あの先生の知り合いの先生の友達の方がなんかすごいクーポンとかいろいろ持ってる人でいっぱい余ってるからあげるとか言って化粧品もらったんだけど、フォーエバー21のねアイシャドウ、こんな感じのなんか何ゴールドなんだけど、コッパー系か、コッパー、あの銅みたいな感じの、ちょっとねカメラだとね見づらいかもしれないんだけど、銅みたいな感じの色の、もうちょいなんかカメラで見るより赤みがかかってる感じの色のアイシャドウなんだけど、すっごい大きいでしょ。だから絶対なくならないとなと思って、そんなになんか薄くもないし絶対なくならないなと思って、とりあえず今これ使ってます。あのあんまり濃い色は最近使わないので、なんかキラキラしてるのを立体感出すためにだけに使ってます。まああとはアイシャドウはでも結構気分で変えるから、たまにここの部分、この部分に少しマットの暗めの色のせたりとかするんだけど、あの薄化粧でいいやって時はほんとアイシャドウ一色だけで塗っちゃうので、こんな感じです。ちょっとなんかこうやって見るとオレンジっぽいゴールドですね。はい。そしたらもうあとはマスカラして終わりなので本当超早いんだけど、
マスカラもいつものメイベリンのやつですね。はい、こんな感じで、あとはリップ塗って、リップもリップクリームだけなので、ファンデーションだけ取って、色付きのリップ塗るだけなので、超簡単だけど、こんな感じで、今日は行きたいと思います。あとちょっとまだ着替えてないから、後で着替えて、多分1時間くらいかな。まだ時間あるから、ちょっとゆっくりして、ご飯食べたばっかなので、少しゆっくりしてから着替えて、出かけてきます。はい、お家帰ってきました。もう時間5時43分になっちゃいましたね。1時間ぐらいで帰ってこれるかなと思ったんだけど、結構2時間ちょいぐらい、2、3時間ぐらいかかったので、また水曜日にあるんで、もうちょっと時間かかるかもしれないけど、もうそろそろお夕飯の時間なんだけど、食材買ってきてないので、最近全然スーパーにお買い物行ってないので、今日はね、でも先生ちょっと忙しそうだからどうしようか考えてないので、今帰ってきたばっかだからね、とりあえず喉乾いたんでコーヒー飲んでます。はい、ただいま時刻が7時27分ですね。ちょっとお買い物行かなきゃいけないんだけど、今日はもう夜遅くなっちゃって、先生も仕事終わったので、今日はベトナムに旅に行ってきます。で、元気があったらその後お買い物行って食材買ってこようと思うので、とりあえずご飯食べに行ってくると思います。まさかのお腹すきすぎてペログ取るの忘れちゃいました。ではもう食べ終わって、これからスーパーに向かうところで、フォーを食べたんですけど美味しかったです。少しちょっと寒い感じ、夜はね、体が温まっていい感じでした。ってことで、これからちょっとスーパーにお買い物に行ってくると思います。お買い物来ました。今日はね、今週はヘルシー期間なので期間なのでって別に決まってないんだけど、ヘルシーなものを食べようということで、サラダ系とかフルーツとかスムージーも作ろうと思ってるので、あとはでもまあカレーの日もちょっとあってもいいかなと思うので、玉ねぎも買ったんだけど、とりあえず決まってないけど木曜日ぐらいまでのものを買いに来ました。いつも思うんだけど、このスーパーに売ってるね、植物たちがめっちゃ健康なんだよね。なんかホームセンターに売ってるのよりなんか生き生きとしてる気がして、しかもそんなに高くないの、5ドルでちっちゃいの買えるから、値段もそんな悪くないんだよね。まあ今日は買わないけど、明日来ようかな一人で買いに。この辺の子がこの子可愛いなと思って。こちらはバレンタインコーナーですね。ちなみにさっきの隣なんだけど、もうバレンタイン、そこに風船いっぱい溜まってる。バレンタインの風船とかいっぱいある。キディベアかわいい、バースデーもいっぱいありますね。すごい、ぎっしり。ジップロックバッグもないので買っていかないといけないので、すごい大きいね、ひき肉を買ったので小分け用にフリーザーバッグを。どれだろう、見て、柴犬パッケージになってんの初めて見た。おやつで、ちょっと全然フォーカスしてないけど、かわいい。このね、アーモンドミルクもこういうのとかいろいろあるんだけど、こちらが一番好きなのはアーモンドブリーズ。これがなんか一番サラサラで飲みやすかった。シルクはなんかちょっとトロッとしてて、アーモンドこっちからだからなんかちょっと飲みづらかったので、アーモンドブリーズが一番サラサラで飲みやすいんですよね。ここはナチュラルコーナー、なんかオーガニックとかナチュラル系のものが売ってて、あ、これかわいいね、アーモンドバターのサンプルサイズみたいな感じなんだ。4個で5ドル。へえ、ちょっとお試しにいいですね。あとこれもね、サンフラワーバター、ひまわりの種のバター、でもなんか1個ずつになってるから弁当とかに良さそう。美味しそう、セサミとかなんかよくわかんないのもいっぱいあるけど、アーモンドバター系が多いですね、この辺は。持ち帰ってきました。さっき見せたね、この辺はまあいいか、ジップロックバッグとマチ君のおやつ、でもマチ君のやつといつも私の好きなお水ライフウォーターと
ヨーグルト安かったので3つ買っちゃいました。3つ同じやつと、あとレッドブルが2つと、あとクロワッサンのロールのやつね、あとひき肉と、チキンとルッコラとレタス、トマト、玉ねぎ、リンゴ、アーモンドミルク、私はいつもバニラのやつにします。あとイチゴが安かったので2パックとレタスとセロリ、バナナです。こんな感じですね。はい、ということで今日のコメントオブザデイをやっていこうと思います。今日のコメントオブザデイは今日、昨日のブログで皆さんのご飯のお供、大好きなね、具材、おかずをお聞きしたんですけど、今日のコメントオブザデイはパンダ嫁さんのこちらのコメントです。ありがとうございます。すごい気になったのでちょっとコメントオブザデイにさせていただいたんですけど、梅クラゲっていうのが私分からなくて、何と思ってちょっとすごい気になっちゃってるんですけど、飽きたらこれに温かいお茶をかけてお茶漬けにするって、で梅好みっていうのはなんとなく想像つくから分かるんですけど、クラゲ、梅クラゲ、クラゲの梅味ってことかな、それをお茶漬けにするっていうのはなんか私の中にはなかったものなので、すごい気になってます。今ちょっと食べてみて、梅干しは結構好きなので、蜂蜜の梅干しとかもすごい好きだし、普通の梅干しも好きだし、お茶漬けも結構梅茶漬け好きだし、まあわさび茶漬け、鮭茶漬け、いろいろ好きなので、海苔茶漬けも全部好きなんですけど、梅クラゲすっごい気になりました。すっごい気になりすぎてちょっと食べてみたい。はい、ということで今日のコメントオブザデイはパンダ嫁さんのコメントでした。ありがとうございます。今日の質問、クエスチョンオブザデイに行きたいと思います。今日のねクエスチョンオブザデイはすごいランダムな質問で、今パッと頭に浮かんだもので、全然なんか理由とかもないんですけど皆さんの学生時代の制服、まあセーラー服だったかブレザーだったか、まあどっちも経験したよって人もいると思うんですけど、私は中学校がセーラーで、高校はまあブレザーだったんだけど私服も OK な学校だったので、まあ一応ブレザーだった、制服、標準服っていうのは一応ブレザー的なやつだったんですけど、私はね中学校に入る時にどうしてもセーラー服が良くて、セーラー服の学校を選んだっていう、その当時ね、昔ほんとちっちゃい頃にセーラームーンに憧れてて、それでどんどんまだそのあれが残ってて、セーラー服一回は着てみたいと思って中学校を選んだっていう思い出話があるんですけど、まあ皆さんもしかしたらそういう思い出話あるかもしれないし、なんか制服にまつわるなんか面白いエピソードがあったらぜひぜひ教えていただきたいんですけど、まあとりあえずはセーラー服だったかブレザーだったか、それとも両方だったか、コメントで教えていただけると嬉しいです。ということで今日のビログはこの辺で終わりにしようと思います。また明日のビログでお会いしましょう。バイバーイ。もちくんの可愛い寝相でバイバーイ。